予測プログラミングというか計画の先出しやっとんね。台風1号はいつ発生するのか。この夏は台風ラッシュの可能性。早い梅雨入り、早い猛暑日。でも台風だけは例外です。まだ台風1号が発生していないです。台風は1年間に25個程度発生しますが、これまで台風が発生しなかった年はありません。台風シーズンがずれ込んだ場合、今年の台風はどうなるのかまとめてみました。台風1号の発生は平均すると3月上旬から中旬頃が多くなっています。台風1号発生が5月以降にずれ込んだとしても、年間の台風発生数にあまり大きな影響はないと言えます。東西日本は暖かく湿った空気の影響を受けやすいため、向こう3ヶ月の降水量は平年並みが多くなりそう。気象庁では台風の5日先まで120時間先まで24時間刻みの予報を6時間ごとに発表しています。2024年最後の台風26号が温帯低気圧に変わった以降、台風は発生していません。台風が発生していない期間は3500時間を超えました。ランキング12位。台風1号の発生が遅い年に特徴はあるんでしょうか。統計史上最も遅くなった1998年は台風の発生数が16個と非常に少なくなったものの、その他の年は25個前後の発生数となり、台風シーズンの始まりが遅くなる分、台風の発生が集中する傾向があります。今年は台風が活発化する可能性。さらに今年は台風の発生海域であるフィリピン東海上の海水温が高い状態です。最新の3ヶ月予報によると、7月から8月は台風の発生が多くなる可能性があり、例年以上に日本への影響が大きくなることが考えられます。2016年は史上初北海道3個上陸。今後台風1号の発生が6月にずれ込んだら、2016年以来のことになるでしょう。この年の8月は台風7号、台風9号、台風11号が相次いで北海道に上陸し、農作物など甚大な被害が発生しました。じゃがいもが水に浸かり、収穫量が減少したため、ポテトチップスが品薄になったことを思い出しますということですね。いや、こんなん完全に米狙いだろ。農協を売り渡すと、農協を悪者にして農協を売り渡すだろう。で、8月ぐらい、夏じゃないの参院選って。クソ怪しいだろ、こんな記事出して。こんな記事出さんだろ、いっつもさ。台風ラッシュになるとかさ。おかしいだろ。こんな記事出さんじゃん。ヤフーニュース。わけわからんよな。まずヤフコメ。台風被害もだが、近年線状降水帯発生する地域の被害もかなり深刻な問題です。線状降水帯の豪雨被害が復旧しないうち、また線状降水帯が発生してさらに被害が拡大してしまうことが増え、自衛隊員の捜索、復旧作業している姿はニュースで見る機会が増えてます。今年も九州四国地方で線状降水帯発生の可能性が高いので、できるだけ災害対策しておく必要がある。水害発生から1年以上復旧しない地域もあるから、国だけに限らず災害対策しておくべきです。いや、普通さ、おかしいと思うだろう。なんでおかしいと思わんだろうね。戦場なんちゃらもさ。だって、急に出てきてよ、戦場なんちゃらも。わざとだよ。気象庁のサイトを見ればすぐわかるが、1951年から台風発生が20個未満の年は4回しかない。さらに5月中旬以降、1号が発生して年間20個未満だったのは1998年の1回だけ。なんなら7月に1号が発生した2016年は26個の台風が発生している。確かに台風の発生は夏場に多いが、統計開始以降一度も台風が発生しない月はなく、真冬の2月でも発生することはあり得る。
それがここまで発生していないというのは、夏に台風ラッシュになるか、1、2個の超大型の台風が発生するかという可能性は十分考慮すべきである。いやー、怪しいの怪しいの。SNS コメントは、もし今年1993年冷夏のような山瀬やオホーツク海高気圧に台風が来たら、その頃備蓄米はほぼ底をついているから、マジで国会や自民党本部、首相官邸の討ち入りあるかも。SNS の方はまともだな。可能性でなく予定だったりして、物理学者角見千代教授による解説。政府が何十年も前から行ってきた吉祥〇〇何兆ワットのレーザーを使用し、雨雲を作り稲妻を落とさせる。お米が心配。可能性論やめい。5月激暑い予想だったけど涼しい日が多いし当てにならん。不安で煽る、萎縮させる、飼い犬マスゴミの役目。誘導され呼び込むな。ヤフコメより SNS の、いやこれ今のコメントこのヤフーニュースについてるコメントなんで、陰謀論系の光源氏とかさ、そういう系の人たちのコメント欄じゃないところがすごいよね。普通のヤフーニュースについてるコメントだからね。もう分かっとるんじゃないの、みんな米狙いとかさ。怪しいの怪しいの。野菜が値上がりしそう。引きこもってアマプラ TVer、いつも通り。黒潮の大蛇行が収束するという話はそんなんもうなくなるよ。なんかうまく騒がんかったらもう立ち消えるよ。ケルベロスとかグリフォンとかサルのトゥーとかさ国民が怖がってくれるとさ、どんどん調子づいて進めていくけど、国民が見向きもしないと、日本人が見向きもしないと立ち消える。本当に笑ったな、グリフォンとか狂っとるだろう。当てにならない指揮者気取りのクソみたいな予想で閲覧数を稼ぐマスゴミの握手。ここに極まれる。台風なんかなきゃないで大歓迎なんだよ。いや、それが作れるんだよ。では皆さんの役立ちコメントも紹介していきたいと思います。ねっここっこさん。外出して帰ってきたら一息下痢とジンマシン。これはシェーだと思って重曹リンゴ酢を飲んで、かゆさの Kindle 本にアトピーを治す方法があったんで、マヌカハニーとアロエのジェルを混ぜてジンマシンで赤くなっているところに塗りラップを巻きました。翌朝すっかり皮膚がきれいになってかゆみもなくびっくりしています。アトピーだけじゃなくジンマシンにも効果があります。まあ皮膚炎系はね、基本的に全部対策同じだと思っていいですよ。帯状疱疹とかアトピーとか脂漏性皮膚炎とかなんか陽疹とか、ヘルペスもそうだけど、基本的になんかいろんな名前ついとるけど対処法は結構一緒ですね。多少引き出しは、これがダメならこれっていうのはありますけど、基本的にはね結構どれもこれも対策は一緒かなと思ってますね。対策知っとると知らないじゃね、天と地の差があるからね。やっぱ対策知らないと名前出して申し訳ないけど富山さんとかさ、河野太郎みたいになっちゃうよね、顔が。で色素沈着してああいう
アトピー肌になっちゃうよね。いわゆる一目でアトピーって分かっちゃう。あれは色素沈着しちゃうんだよね。色素沈着しなけりゃアトピーも普通の肌になるんですよ。色素沈着までしちゃうとこれはもう何年もかかっちゃうんですよね、元に戻るのは皮膚が。まあでも色素沈着してもね、時間でちょっとずつ綺麗になっていくからね。まあそれだけは諦めんでほしいよね。アトピーで色素沈着してまあああいうひどい状況になってる人も時間で色素沈着も綺麗になりますんで。くまさん、今週からぬか漬けデビューし無農薬ぬかなので手についたぬかもったいないので定番ですが顔に塗ってみたところもちもちでびっくりです。天日塩を使ってるのもいいのかなあ。全然いいですよマジで。若返りますよ。結局これなんですよ。本当にいかに無駄かっていう芸能人使ったテレビコマーシャルでさ SK2 の永野芽郁が干されたっていうのがまあ話題になってたけども、そういう芸能人の化粧品の CM に騙されてさ、全然米ぬかの方が綺麗になるよ。もうなんなら杉菜茶の方が綺麗になるよ。多分ね、全てのもう数万円とかのレベルの化粧品よりね、杉菜茶とかこのぬかを引っかき回した手で顔につけるとかさ、そっちの方がね、数万円の化粧品の類よりもちもちになるから、美白にもなるし、ガチで。まあそういう風にやった人はわかるよ。やらなきゃわからんけど、アホなことバカなこと言っとんなって思うかもしれんけど、まあそんな感じですね。試してみてください。まあぬか漬けデビューもするといいと思いますよ。今もうそういう習慣なくなっちゃってるんで、絶対やった方がいい。運も良くなると思うよ。細菌が空気中にやってさ、なんかもやしもんっていうアニメとかあるんだけど、漫画とかやっぱね、酒蔵の金の見えるっていう設定のやつなんですけど、そういういい酒蔵のおじいちゃんのとこにすげえこう金がバーってあって、それと同時に移動してやっぱ金がいいといい酒ができるっていう、そういう風になるんで、やっぱ運の良さも浄化とかね、いい金がいるんだと思うよ、いい空間には。でやっぱすごい落ち着くとかさ、なんか酒蔵のところがっていうのはよく聞きますよね。ですのでぬかとか味噌とかなんか発酵物はなるべく自分家で作るといいと思いますよ。ということでこういう話をライブでやってますんで、ライブにも遊びに来てください。杉床がいいですよ。杉床がデビュー水抜きしなくていいんで。それでは。